ひまわりで見る2025年令和7年台風第14号の一生をお届けしています。台風第14号は8月30日午前9時、トンキン湾で発生しました。中心気圧は996ヘクトパスカル、中心付近の最大風速は18メートル、西北西に1時間30キロで進んでいました。進路を西寄りにとり、30日に台風第13号に続きベトナムに上陸、そして31日午前3時、タイで熱帯低気圧に変わっています。以上、ひまわりで見る2025年令和7年台風第14号の一生をお届けしました。